博多の塩で有名な博多島の北西部に位置する標高149メートルの開山山頂にある開山公園。3階建ての大きな展望台からは瀬戸内海の島々と島並海道の博多、大島大橋、大三島橋、多々羅大橋が一望できます。島並海道のインターチェンジから車なら10分ほどで山頂の駐車場まで行けるので気軽に立ち寄ることができます。また桜の名所として全国的に知られ、春に約1000本の桜が咲き乱れる様は圧巻です。